Order select. Stage select. Round 1. Ready, go! いや、とろすぎだろ。はっ。竜選手。エクステンション。負けな。よっと。とろすぎだろ。そう。よっ、砕ける。貫け。まだだ。おっと。よっと。はっ。もらって。That was hot! Player 1 wins! 大勝利。さあ、いらっしゃい。Round 2! Ready, go! さあ、こっちよ。あ、止まらないわ。負けない。竜選手。Incredible! Player 2 wins! 楽しかったわ。ありがとう。いざ尋常に勝負 Round 3 Ready, go! 何のこっちよ。こっちよ。忍び足止まらないわ。忍法畳み返しシュパせー変わりでござるこっちよ。チェット変わりでござるこっちよ。シュッお眠りなさい。ビットゥ You win! You win! Player 2 wins! 気持ちよかったわ。バビッとやっつけちゃうぞ。 Round 4 Ready, go! お眠りなさい。聞いてない。やっやっ。やっちゃお眠りなさい。やっちゃアッパー。極限流奥義。ほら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 。いくぞ。Nothing to complain about. Player 1 wins. 余裕っち。テコンドーの真髄お見せしましょう Final round. Ready, go! いきますわっあげるぞ